今回は FDA の組織と査察についてお話しいたします。アメリカ食品医薬品局はアメリカ合衆国保健福祉省の下部組織として位置づけられ、食品や医薬品などの規制を担う連邦政府機関です。2024年10月の組織改編により、その組織構造は大きく刷新されました。以下、FDA の最新の組織構造と査察体制について詳述します。1、FDA の本部と所在地。FDA の本部は、メリーランド州シルバースプリングのホワイトオークフェデラルリサーチセンターキャンパス内に位置しています。この施設は最新の研究設備と事務機能を備えた複合施設となっており、連邦政府の中枢機能との緊密な連携を可能にしています。ワシントン DC 特別区に近接しているため、一般的には FDA はワシントンにあると表現されることが多いですが、正確な所在地はメリーランド州です。2、FDA の主要センター構成。2024年10月の組織改編により、FDA は現在9つの主要センターから構成されています。各センターは特定の製品分野における規制と監督を担当しています。1、人用医薬品の評価と規制を担当するセンター・フォー・ドラッグ・エバリューション&リサーチは8部門体制で運営されており、新薬審査部門、ジェネリック医薬品部門、戦略プログラム部門などを要しています。処方箋医薬品、一般用医薬品、ジェネリック医薬品の安全性と有効性を評価し、市販後調査も実施しています。2、センター・フォー・バイオロジックス・エバリュエーション&リサーチは、生物製剤の評価と研究を担当しています。ワクチン、血液製剤、アレルギー製剤、細胞、組織製品、遺伝子治療製品などの生物学的製剤を管轄しています。特に、新興の生物学的製剤に関する規制枠組みの構築においても重要な役割を担っています。3、センター・フォー・デバイス&ラジオロジカル・ヘルスは、医療機器と放射線機器の規制を担当しています。単純な医療用具から高度な電子医療機器まで、幅広い医療機器の安全性と有効性を評価しています。また、放射線を放出する機器の規制も行っています。4、食品安全部門は、組織改編により、ヒューマンフーズプログラムに統合されました。これにより、従来のセンター・フォー・フード・セーフティー&アプライド・ヌトリションの機能は、より包括的な食品安全管理体制の中に組み込まれています。5、センター・フォー・タバコ・プロダクツは、2009年のファミリースモーキング・プリベンション&タバコ・コントロール・アクトの制定により設立されました。タバコ製品の製造、販売、流通に関する規制を担当し、特に未成年者の喫煙防止に重点を置いています。6、その他、センター・フォー・ベトリナリー・メディスン、ナショナル・センター・フォー・トクシコロジカル・リサーチ、オンコロジー・センター・オブ・エクセレンス、オフィス・オブ・オペレーションズが、それぞれの専門分野で重要な役割を果たしています。3、オフィス・オブ・インスペクションズ・インベスティゲーションズの役割と機能。2024年10月の組織改編により、従来のオフィス・オブ・レギュラトリー・アフェアーズはオフィス・オブ・インスペクションズ・インベスティゲーションズに再編されました。OII は査察、輸入、緊急対応を一元的に統括する組織として機能しています。OII は全米29カ所に地方事務所を設置し、各地域での規制執行を担っています。これらの地方事務所は、日本の都道府県薬務課に相当する機能を有しており、実際の査察活動を行う査察官が配置されています。査察の決定は FDA 本部で行われますが、実際の査察は OII 職員が執行します。OII は世界規模での査察権限を持ち、国際的な規制執行活動を展開しています。また、税関にも職員を配置し、輸入品の抜き取り調査を実施しています。組織改編に伴い、以下の新部署が設置されました。1、バイオ研究監視部。2、医療機器放射線安全監視部。3、輸入監視戦略室。これらの部署は、それぞれの専門分野における監視、監督機能を強化しています。4、オフィス・オブ・コンプライアンスの機能と権限。
各センターに設置されているオフィス・オブ・コンプライアンスは、規制遵守の監視、監督において、中心的な役割を果たしています。特に、SSM モデルを活用して、査察の優先順位を決定する重要な機能を担っています。査察官から提出される査察報告書の受理、評価も担当しています。フォーム483は査察官が査察現場で発行する査察所見書ですが、ワーニングレターは各センターのコンプライアンスオフィスが発行します。書籍 FDA 査察対応の手引き発売のご案内です。医薬品、医療機器の輸出に関わる企業にとって FDA 査察への対応は避けて通れない重要な課題です。本書は20年にわたり数多くの FDA 査察対応を支援してきた著者がその経験と知見を惜しみなく公開した実践的ガイドブックです。医薬品・医療機器メーカーの品質保証部門、製造部門の管理職、薬事部門の担当者、そして FDA 査察対応チームのメンバーの方々、またこれから FDA 査察に備える必要がある企業の方々にとっても必見の一冊となることでしょう。詳しくは当社ホームページをご覧ください。